こんにちは。心はゆるっと、しつけはシャキッと、しつけ大好き山宮ひろこです。こんにちは。今日は皆さんと一緒に教えての回です。これ見てください。見たことありますか？ことぶきひもっていう名前はついてるんです。なんか花嫁さんの支度に関係あるのかなって感じですよね。これについて質問が、私の振り袖のオンラインセミナーに、これってどう使うんでしょうみたいな質問をいただきました。それで私も使ったことがないので早速購入。使ったことがないからみんなで一緒に検証してみようっていうことです。それでは買っちゃうよ。ここまではごく普通の三重仮紐ですよね。3本ゴム紐がついてる。色が変わってて、1本目、2本目、3本目の区別がつきやすい。で、ここにこんな風にゴム紐が、輪っかがついてる。金と銀があるんです。これを購入する材料屋さんにどうやって使うんですかって聞いてみたんですが、美容師の、まあ、全美連だと思うんですけど、講師会の先生が開発したんだそうで、作ってくれって言われて作ってますが、どう使うのか分かりませんというお返事でした。だから使ってみましょうというわけです。普通に垂れが上、手が下で一結びしています。で、三重仮紐を普通にかけるようにかけていますよ、両方に。で、帯の上、胴の上で普通に締めています。こうして帯結びを作っていきたいと思います。ちょっと予想するのに、これとこれゴムだから、私がよく最後に使ってる、足りなかったらこれねっていうゆりかゴムみたいに使うのではなかろうかと思って、三重仮紐なんだけど、ここについていることによって五重仮紐みたいな役目になるんじゃないかなと思っています。一回使ってみたんですが、とっても短い4メートルの帯でやってみました。そしたらひだがいっぱいそんなに作れないので、無理くり使ったみたいな形になったので、今日は4メートル60ある長い帯でやってみようと思います。基本的に特に変わった帯結びじゃなくて、1本目に絡みます。じゃあ2本目にも絡めていきます。バッテン止めをしました。そしてじゃあパタパタいきましょうか。よく一緒にいつもご覧いただいている方にはきっともうよく分かってらっしゃる、あんな風になるんだななんて思ってらっしゃると思うような帯結び、こんな風にして3本目に上から入れて、端っこを、右の端っこを持って少しつつつっとずらしてみた。これで3本もう使っちゃったよ。3本使ってしまったから、もうこれから先ひだを作るのは、なんか今まであるのを使ったりとかしなくちゃならない。でも長い帯だからまだこんなに余ってる。さあどうしましょうということです。枕は今日はこんなに大きなハマグリ枕にしてみました。長さも十分だし、皆さんがよく使っている衣装屋さんから渡されるようなタイプってこんなかなと思ったので、帯の胴を開いてその上に乗せます。そしてその時枕をしましたが、私はこれが使いやすいように枕を上にかけずに、枕が下になるようにしてみました。こんな風に右も左も枕がこのキラキラゴムの下を通るようにしています。枕は普通に締めて帯の中にしまいましょう。さすがハマグリさん、
ちゃんと高さ出ましたよね。帯揚げをかけて、で帯揚げよりもやっぱり上に出しました。最後に使うためにこの下に枕の上から華やかに出していこうかなと思うので、こうしてこれ裏も可愛らしい、こんな柄がある帯だから裏使うのも悪くないかなって思いながら持ってきます。持ってきて枕の上に据え付けて、脇まで行ったらこういうゴムの根元に絡げています。もしこれだけでほどけない自信があったら、こんなに大きな輪っかがついてるからこれでもいいと思います。もし心配だったらゆりかゴムの時みたいにこれを絡げてあげれば絶対に大丈夫。ここに何か通すのかなって思わなくもないので、まあ通そうと思ったら何か飾りの紐とか通せるのかも、もしかしたらここから帯揚げ入れてもいいのかもしれないですよね。でもう一個もこの下にこうして通して、反対側も三重仮紐を見つけて、その根元にくるってかけてみました。で結びながらやるんだったらこんな風にやるのかなって思ったんですが、前もってもうこれで帯をこう作っちゃっておくとかだったらなんか違うやり方があるのかもしれないですね。帯が長くていっぱい羽ができちゃうけど、3本しか三重仮紐だったら仮紐ないんですよっていうような時に、こんな風に最初からなってたらくぐらせなくても用意しとくと、そこにゴムの紐を渡せれるっていうことで、ちょっとすんなりくぐんなきゃいけない距離がなくてもできそうですよね。短い帯で羽がギリギリなんていう時はくぐらせる必要がないから便利かも。で、あとは帯締めを通して、帯締めはどんなにしっかり締めても大丈夫です。しっかり締めてください。かなり高いハマグリの枕を使ったので、帯は随分高いところにしつらえられたって感じですね。これがもっとちっちゃい薄っぺちい枕だったりとかすると、もうちょっと下の方に帯ができると思います。でもこれで五重仮紐状態でできてるって感じです。長い帯をいっぱいひだを使って羽も使ってあげるとかっていうと、こんな風に何にもしていなくても豪華な帯結びができちゃうというわけでした。これはほんの私の一例なので、もしかするともっとすごい輪っかがなんか秘密にあるのかもしれないから、ぜひ知ってる人は教えてくださいということです。今日はこんな素敵なことぶき紐についてやってみました。これ考えてくださったの講師会の先生たちらしいんですけど、すごいですね。なんかこんなお道具とかもいろいろ考えちゃうのってすごいよね。ありがたいお話です。先生たち、ぜひご存知の方教えてください。どうぞよろしくお願いします。本日実は回復後、復帰後初めての帯結びの焼き付けの解説な動画撮影になってます。どうぞ皆さんご心配おかけしましたが、これからもよろしくお願いします。でもまた何かあったら私休んでもいいんだってちょっと思ってます。サボり癖ついたかな。どうぞこれからもよろしくお願いします。それではまたね、バイバーイ。